はい、どうも、ウィー店長です。ですね、一応ちょっとこれ2つ黒やったから、ちょっとちょっと色が、何やったかな、透けへんように、さっきちょっとグレー塗りました。ちょっと今から本塗りしますんで、赤色。とりあえずボディ色、今から本塗りします。まあ、とりあえずまた本塗り終わったら、また一回写真ちょっと出しますんで、では一旦切ります。ちょっと待ってね。